思うことを語る蘭光の一言。一昨日25日に、公益社団法人日本舞踊協会公演、忍ヶ丘恋はくせ者、牛若伝次役を無事に務めることができました。ご覧になってくださった多くのお客様に心から御礼申し上げます。実は今回のこのお役、さすがに川竹木阿弥、弁天小僧とか作った川竹木阿弥の作だけあって、すごくこう聞かせどころの多いセリフをたくさん言うんですね。でそのセリフの稽古もしていたんですが、なんと舞台稽古の2日前に喉が痛くなり、何かと思ったら扁桃腺炎、どうやらそんなものにかかってしまい、やはりこれ以上声を出してはいけないということで、この一言もちょっとお休みしていました。おとといようやく舞台を終えて、少しずつこういうふうに話すことができるようになってきたので、久々の一言でした。ではまた。